ジョセフ・シルドクラウトは、オーストリア・ハンガリー帝国出身の俳優。1896年、舞台俳優、ルドルフ・シルドクラウトの息子として、ウィーンで生まれる。4歳の時に、家族でドイツ・ハンブルクに移り、そこで、ピアノやバイオリンを習う。その後、家族でベルリンに移り、6歳で初舞台を踏む。1911年、ベルリンの王立音楽アカデミーを卒業する。 1912年、家族でアメリカ合衆国ニューヨークに移住して舞台に立つが、第一次世界大戦中は家族でヨーロッパに戻る。1920年、家族で再度アメリカに移住し、改めて舞台に立つようになる。1921年の大作映画、嵐の孤児の大役に抜擢され、ハリウッドデビュー。その後も舞台を中心に映画にも多数出演する。 1927年のキング・オブ・キングスでチチル・ドルフと共演する。1937年のゾラの生涯でアカデミー助演団優勝を受賞する。1962年、2番目の妻マリーと死別。翌年3回目の結婚をする。1964年、心筋拘束で死去する。ありがとうございます。